はい、こんばんは。33歳元無職ヒロでございます。1月3日火曜日、時刻は午後の夕方の5時回っております。皆さん挨拶遅れましたけども、明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いいたします。今目の前にあるのがですね、今から焚き火をしようかなと思いまして、あれからですね、県外に行こうかなと思ったんですけども、渋滞のこととか考慮したら、ちょっと今回は見送ろうと思って、視聴者様の方にはね、申し訳ないんですけども、ちょっといろいろね、その間薪割りの練習とかね、キャンプ道具とかいろいろ揃えたりするのにもね、時間かかったので、ちょっと動画にするのが遅れました。ということで、今からね、ちょっともう薪割りとかも事前にやってあるんで、ちょっとね、焚き火とちょっと軽く焼肉を焼いていこうかなと思います。で、終わったらね、もうすぐ止まらずね、そのまま帰ろうと思います。それではご視聴よろしくお願いいたします。まずですね、こちら着火剤ですね。で、焚き付け用の火をですね、ちょっと初めてやるんで、ちょっとね、うまくいくかわからないです。はい。とりあえず火をつけていきます。お、つきましたね。はい、入れていきますよ。はい、いい感じに燃えていっております。で、このままやるとですね、早くしないと燃え尽きてしまうんで、すぐ燃えてしまうので、大きい薪を入れときましょうか。ね。これはですね、五徳といってね、焚き火台の上に乗せてね、台ですね、これで、ね、焼きます。こうやってちょっと火力が強いんで、ちょっとこれはとりあえずね、しばらく眺めましょう。その間にちょっとね、野菜を切っていきます。エリンギですね、切っていきます。
とはキャベツですね。ではね、キャベツ切っていきます。こちら、焼肉ですね。豚肉バラ焼肉用です。それでは焼いていこうと思います。はい。うわー、いいですね。網焼きですよ、網焼き。落ちました。落ちた。とりあえずキャベツも焼いていきます。ちょっと暗いんで焼けてるかどうかわかんないですね。ちょっともうね、辺りが暗くなってしまったんで、ちょっと暗い中申し訳ないんですが、今網焼きで食べておりますけども、特にね
普通の焼肉でございます。まあ新品で買ったばっかりなんで、今ね、ご飯沸かしております。レトルトのやつなんですけども、鍋で焼いております。だいぶ落ち着いたんで、ちょっとコーラいただきます。今回ちょっとね、初めてのね、焚き火台を使って焼肉をしてみたんですけども、案外うまくいきました。事前よかった。ただ煙が目に入りますね、これは。ちょっともうちょっと早く来ればよかったんですけども、次はね、やるときはもうちょっと早く来ようと思います。それではご飯できたんで食べていこうと思います。はい、これウインナーですね。ソーセージですかね。
ちらですね、フランクフルトですね。ですね、今食事終わって、あとはね、火が消えるのをね、待っております。まあ一応消し壺は持ってきておりますので、その中に入れてね、入れたら消えますので、とりあえずこのね、炭になる時間がなんかいい感じですね。今ね、ちょっと手を温めておりますけども、すごいぬくいです。なんか炭になる手前なんですけども、火が全く燃え上がってないんですけども、これがなんか一番すごいなんか熱いですね。近づけたらなんかストーブみたいな感じですね。